こんばんは。前回の続きからやっていこうと思います。ではやっていきます。あれから結構中2日、3日ぐらい空いてるんですけど、最初始めた時はここは20分の4からスタートだったと思うんですよね。で、今が39分の38で、だいぶちょっと変わりました。撮り方も。このゲームは、まあいろいろ見てると、土地のレベルがあるんですよ。レベル1とか。ここレベル、今撮ってるのレベル2。で、やっと今レベル3が撮れるようになったんですよね。で、見てたらレベル5とかレベル6ぐらいまであったかな。そういう、こういうのを撮っていかないといけないらしいんです。これ時間あたりの、まあ、食料、米が1350っていう風に、これがね、2だったらこうなんですよ。2だったら時間あたり270なんで全然違うんで、レベルの高いとこを取っていくゲームですね。で、あとまだ自分は保護期間入ってるんで、抜けたら多分戦いになる。この赤がですね、敵っていうか、まあ、中立、同盟じゃない方、同盟にも入りました。うちの同盟の方は下に、この青いのが同盟の方ですね。これね、ここまでみたいなんですね、マップが。ここね、ちょうどいい。で、僕、角っこが好きなんで、こう、いいなと思いますね、あそことか。後ろから来ることないですからね。自分、こう、いろいろ見ないといけないですよ。こっちの方とかですね、赤があったら。こっちにも赤があるんで、気にしないといけないですね。で、舞台もですね、最初は一つだったんですよ。最初作れて。で、武将も二つしか入れれなかったんですけど、前衛入れれるようになりました。で、今こんな感じですね。この星が、やっぱりたくさんある方がいいんですよね。5個が一番いいみたいです。武将。5が一番いいみたいで、まあ、4。で、自分はですね、もうね、2とか1があるんですけど、全部処分してます。処分して、まあ3以上だけ残して、ここに今赤があるのはですね、同じカード、このカードが3枚連続ですると、ここに消えてるのは、進化っていうのが出るんですよね。これを3回したってことですね。これをすると、1回すると10プラスになるんですよ。なんで、30プラスしてます。もう全部攻撃に振っちゃいました。なんか使えないかなと思ったんですけど、最初わかんなかったんですけど、よくよく考えたら、微妙かもしれないですね。一旦残します。まだ作ったから、せっかく作ったからですね。それと、あ、これは2回重ねてますね。で、早々も1回出たんで、もう重ねました。で、プラス10になって、なおかつレベルが10になったらまた、レベル10になったらまた10振れるんですよ。で、重ねたら10振れるんで20振ってますね。4、5、15、20。こんな感じで攻撃力、防御力、知略って。バランスがいいんですよね。で、これ元々持ってるスキルですね。そうそうが。こういうスキル持ってて、これを上げるのに、これを使うんですよね。で、これが、武将を溶かして、この戦法っていうので、これですね。今572なんですけど、これを増やすのに溶かすんですよ。こういうの溶かすと、例えば、こういうのをこうやって、あ、素材ね。にして、例えばこうやって、すると増えていくっていう感じですね。1と2を全部溶かして材料にしてます。で、3だけ、まあなんか使えるかなと思って残してます。舞台が今3つ。4つ目作るのにこの5個を開発しないといけないんで、まだですね。3つあって、これは前衛がないです。これまたこの、なんていうんですかね、これ。これを作んないと、まだ2まで上げてます。こんな感じで。で、ここが舞台の種類なんですよ。これ弓。弓。で、これ馬ですね。で、全部揃えた方がいいらしいんですけど、あとここに、兵、同じ弓同士で補正がかかって、ここの、まあ、例えば 5ですよね。まあ、これが、勘でいいのかな？勘同士で補正がかかるみたいな感じですね。これを
あと、ここの4っていうのが、攻撃距離になってるみたいです。これだと、1、2、3、相手の前衛。で、さらに相手の中衛まで攻撃できますね。これだと、1、2、3、相手の本陣まで、本衛まで攻撃できます。これだと、相手の1、2だから、中衛まで攻撃できるみたいな感じみたいですね。まあ、こんな感じでしてみました。あと、グーチョキパーがあるみたいなんですけど、戦国戦の真逆なんですよね。馬だと、戦国戦だと弓に強いんですけど、これは弓に弱いんですよ。で、槍に強いかな。全部逆なんですよ、戦と。だから、戦で覚えてることの逆と思いながらやればいいんですね。弓だから、馬に強い。で、槍に弱い。うん。全部逆なんですよ。こっちが全部馬で揃えてみました。馬。なんでスピードが速いです。これ速度ですね。と、全部同じので揃えてみました。同じ缶で揃えて、なおかつ馬で揃えてるんで、全部プラスになってます。と、これを前にしてるのはこれですね。1、2で当たんな、これを本営に持ってくると、1、2で当たんないからですね。3のやつを一番本営に持ってきてます。で、なおかつこれスキルがなかなかいいんですよね。見てた。あ、10になってる。触れるわ。スキルがですね、なんかね、回復するやつなんですよ。兵力回復っていうやつ。しかも知略なんですよ。ちょっとわかんなくて、これ2回重ねて、自分ね、攻撃に振っちゃったんですよね。でも今からね、知略に振ろうかなと思う。今レベル10になったんで、10ポイント振れるんですよ。あと、進化を2回したから、最初から20ポイント振っちゃった。あと10、レベル15になったら再配分できるみたいな感じですね。知略に振ろう。まあ、今更感もあるけど。これでちょっと良くなるのかな、また。こんな感じ。なかなか面白いですね、このゲーム。気に入りました。で、これで、これがお米ですね。鉄、木、使ってるってことですね。最初、これが生産力みたいなやつなんですけど、最初、石が全然足りなかったんですけど、今も鉄が全然足りないですね。で、場所今こんな感じで。隣接してるとこしか取れないんで、こういうとこ取って、ここ取って、あと破棄するみたいな感じですね。だからここら辺も、今レベル2なんで将来的には破棄するんですけど、ちょっとまだ、3がね、近くにないから、いいところがないんですよ。でも余裕がないから、今んとこまだ。ここら辺も、将来的に落としたらね、いいんでしょうね。余裕がないです。鉄なんですよ。しかもこれいいのはですね、仲間の隣接してるところを攻めることできるんですよ。全然関係ないのに。これですね。見て、鉄欲しいと思ったらここに出せるんですよ。こうやって。いいですよね。これだとね、26分かかるからやめます。この馬が終わったらこれを出します。こっちの方が早いからですね。危険って出てるのはダメだよってことですね。出しますかね、さっきのところに。ここ鉄が今欲しいんですよね。出兵いいでしょ。でもね、あんまりね、距離かかると、あ、敵軍兵力プラス68か。あ、そうね、距離があるとね、そうなるみたいなんですよね。いけるのかな。そう、距離が遠いとプラスになるんですよ。ここでいきなり溶かされたら嫌だな。あそこ取りたかったけどな。出せたんだけどな。
ないんですよね。ここ取って、こっち取って、消すか。2のやつを。して、13パー。距離なんですよね。距離とかあんま出すと。で、残りをですね、自分は、例えばこれだと、討伐にして、レベル上げしてます。で、これ3人の部隊なんですよね。で、2人の部隊だと、ちょっと厳しいんで、レベル2のところに出してます。で、今出したときに、飛んでんって出てるのは、これ税収っていうか、そういうのを取るやつですね。で、これにね、3使うんですよね。で、ちょっとざっくりですけど、だいたい1時間で1上がるみたいな感じだから、全部なくなったら20時間、だいたい1日ぐらいで回復と思ったらいいかもしれないですね。これ使った方がいいと思いますね。そうしないと、こういうの欲しい時にですね、そこに行かせられるんで、まあ、弱いから、とりあえず今はレベル上げを、こいつ行かせる。5部隊あったら5部隊、いろんなことできるんですよね。面白いですよ、これ。これは今、ジンスコリーに行かして、これはレベル上げ今してますね。あと、なんかね、溶かして、ここに分析可能戦法ってあるんですね。自分もよくわかんないんですけど、これを溶かして他に移植とかできるのかな？まあ、3だから試しに1回やってみますかね。分析して、分析で選択者武将と一定の戦、ああ、はいはいはい。どっちか選ぶのかな、これ。いいのかな？よくわかんない。とりあえずやってみましょう。こっちに分析しますか。はい。入試者戦 100% まで研究することで使用できる。はあ、なるほどね。あ、今 10% なんだ。はいはいはい。あ、そうしたら入れるってこと？はあ、なるほど。これも餌がいっぱいいるな。じゃあまだまだじゃん、こんな。こういうことね。あ、餌がいる。これ2とかでもいいのかな？試しにやってみますか。これがね、銅線って言ってゲーム内通貨で買えるやつで、こっち課金ですね。現代通貨、あれ？なんかあったのが消えたな、ここにあったのが。星3欲しいけどな。出ないね。とりあえずこれでやめて、さっきのやつに戻して、できるかな。研究、あ、ダメだ。なるほど。3以上じゃないとダメなんだ。よくできてる。じゃあこれ3のやつまだいるな、いろいろ。餌にしないと。うわ。その後どうなるかが分かんなかったな。これはなんかね、クエストかなんかでもらえたのかな。これも足せるんですよ、これ攻撃力とか。かなり面白いですね。あと今お城の施設はこんな感じ？この2っていうのは、これを2上げないとこれが作れないってことですね。で、こっちは5にしないとこっちが作れないってことですね。この交易所が欲しいんですよね。そうするとお米を買えたりとかできるんだと思うんですけど、条件がね、
これをね、5を5にしないといけないですよ。これね、全然足りないですよ。6万とかいるんですよ。ちょっとね、まだあと、できない。ここら辺とかも、これを全部1にしないとこれ作れないみたいな感じです。最終的にこれが欲しいんですね。これコストを上げるやつなんですよ。コストを 0.5、これは 1.5 までコストが上がるってやつで、今ね、コストがね、6.5 なんですよね。8になったらね、強い武将と交換できるんで、最初ね、星3の武将いらないと思ったんですけど、いりますね。1.5 とかね、このコストの低いやつ、使える。次はできたら合戦をお見せできたら やりたいなと、動画を撮りたいなと思ってます。今回はここまでにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。